い、大家好、どうも皆さんこんにちは、やんちゃんです。そして今回のゲストは大岩です。イエーイ。やっぱり中国語学習のこの界隈では有名人ですよ。なんでそんな褒めんの？ちょっと怖いんだけど。王さんの周りに多分中国語学習者も多いと思うんですけど、うん、やっぱりこう中国人と普通に中国語で会話できないっていう悩みを抱えてる人はいますかね？めっちゃ多いと思う。ほとんどじゃないかな。そうそうそう、実はね、私の1冊目の本の編集者、これ言っていいのかな、彼もすごくね、悩んでますよ。中国語勉強してて、はい、HSK5 までも取ったんですけど、はい、中国人ネイティブの話聞き取れない時も多いですし、普通に会話もできない、どうしたらいいかって聞かれて、なんかせっかくだから動画撮ります。はい、あ、なるほどね。会話できるイコール5級6級取った成立はしないと思う。そうですね、ぶっちゃけ言うとね、うん。ちなみに王さんに聞きたいんですけど、王さんは今日本語ほぼネイティブじゃないですか。王さんが普通に日本人の喋れるまでには何年ぐらいかかりました？1年。え、早っ。天才じゃないですか。ちょっと天才ちょっと天才って自慢し始めた。いや、中国でちょっと習ったんだけど、はい、4ヶ月ぐらい。でもその時の日本語はもうこんにちはレベルだけどね、はい、で1年間日本学校通って、うん、その後大学入ったんだけど、うん、もうその1年間はもう日常会話ぐらいは問題ないけど、でも大学入ったらまたレベルちょっと変わって、うんうん、まあその普通に日本人と会話できるようになったのは1年ぐらいかかったんですね、うん、じゃあすごく早いですよね。じゃあ私の日本語学習経験から言うと、うん、まあ、中国でね、大学2年間日本語をちゃんと勉強して基礎から、うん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 、で日本に来る前に日本語能力試験の2級を取ったんですよ。中国で2年間勉強したんですか？2年間大学で勉強したんです。で勉強しても日本に来てやっぱり最初は日本人が喋る日本語を聞き取れなかったし、うん、自分が言いたいこともちゃんと言えなかったです、うん、なんか皆さんと同じ悩みを持ってたんですよ、私は。実は今私は日本語の勉強法とかを振り返ってみて気づいたのは、やっぱりね、インプットとアウトプットの段階にそれぞれちょっと問題があったんですよ。まずはね、インプットの段階で、うん、中国で私は日本語を習った時に、うん、ほとんどねテキスト教科書で日本語を習ったんですよ。いや、持ってるね、大丈夫。Yes! 持ってるよ。あの教材すごくね綺麗で標準的な日本語を毎日聞いて習ったです、うん、私は田中です。私は王です。王です。そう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 。それで習ったから、実際日本人が普段喋ってる日本語は全然教科書に載ってないんじゃないですか、うん、だから日本に来て本当に普通の日本人が使ってる日本語は逆にわからないです。例えばやばいとか、ああい、マジとか、ああそういうのも最初本当にわからなかった。でもあんまり綺麗な日本語じゃないけど、みんな普通に使ってるんじゃないですか。俺最初わからない単語はつゆだく。わからない。牛丼のつゆだく。牛丼あんま食べないよ。つゆ、もっと入れる。つゆだく、うん、私今もわかんない。ごめんなさい、使ったことないから。今でもわかんない。でも一個私印象に残ったのは、うん、日本人の友達、授業が終わってその子は男の子だから、私ともう一人の男の中国人に飯食ったって聞いてきた。そして二人とも、え？って、すいません、もうちょっとゆっくり言ってください。飯食ったって聞いてきて分かんなかった。もし綺麗な標準的な日本語だったら、うん、ご飯食べましたか、うん、って聞いてくるはずなんだけど、でも乱暴な言葉だね。でも逆に日本の皆さんは今中国語を勉強する時も多分ね、テキストとか、まあ、教科書で綺麗な中国語を毎日見て、まあ、吃完饭了吗みたいな、うんうん、でも実際中国人が喋ってる言葉と教科書の言葉違うんですから。まあね、教科書の言葉はまあ一例しかないからね、うん、そうなんですね。本当は吃完饭了吗、いろんな言い方がある。そうなんです。だからそのインプットの段階でもう教科書とテキストに集中しすぎて、うん、リアルな中国語をあんまり聞いたことないから、うん、実際中国人ネイティブが話す中国語を聞き取れないという問題があるかもしれないです。あ、そうですね。中国ドラマとか、あと中国人ネイティブが話す中国語をたくさんインプットするのが大事です、うん、最初私日本に来てね、毎日家に帰ったらまずテレビをつけます。同じ、うん、なんかテレビ見なくても家事をする時とかずっと BGM としてずっと日本語を聞いて、半年私立ったらもうなんか急に日本語聞き取れるようになったんです。いや、テレビねめっちゃ大きいと思う。うん、大きい。最初ね、その日本の漫才全然わかんない。あ、私もめっちゃ早いでしょ。そう、早いめちゃくちゃ早いから。そう、あとネタもわかんないね。そう、わかんない。なんで笑ってんの？そうそうそう、わかんないから。でもね、漫才ばっかり聞くとねすごい耳鍛えるんだよ。
そう、皆さんも中国のあれ、トークショー。あ、トークショー。トークショー。めっちゃいい勉強材料だと思う、マジで。本当に、ぜひ聞いてほしいです。トークショーはね、日本の落語にちょっと、まあ、近いイメージ。落語、あ、そうだね。リスニングの練習になります。そう、あと、話題も今の話題だしね。そうそうそう。しかも使ってる言葉も、今の中国人が普通に喋ってる、リアルな中国語だから、それはすごくおすすめです。皆さん、もしね、トークショーで笑ったらね、もう6級取れると思う。そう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 。そのツボ分かったらね、もう、はい、もうあなたはもう中国人です。中国のトークショーは、そのネタとかツボが分かる人は、多分若者だけなのかなって思う。うちの親も多分、うん、分かんない。笑えないかもしれない。そうなの。でもめっちゃ面白いです。トークショーでもいいけど、なんだっけな、シャオピン。あー、シャオピンね、面白いでしょ。面白いです。面白いです。あの、なんだっけ、搞笑大会。あ、もう、まあ、最高。あれめっちゃ今年はやってないのかな。昔でもいいからね、見てほしい。あれ本当に見れますから。そうそうそう、搞笑大会もすごくいいです。リアルな中国語を聞く量はね、うん、もっと増やしたらいいと思います、はい。あともう一個は、うん、実際あの皆さん今例えばね、練習で HSK の聴力材料をたくさん聞いてると思うんですけど、うん、そういう試験用のリスニングの素材はめちゃくちゃ綺麗な標準語で喋ってる。でも実は中国人の標準語はそれほど綺麗な人は本当に少ないです。大代さんは例外ですからそう、みんな大代さんほど綺麗な中国語喋れないですよ。それぞれの地域出身の人はその地域の訛りが多少が入ってますよね。例えばあの卷舌音、巻き舌音がない地域とか、あるいは鼻音とか奥鼻音喋らない人が全部こっちじゃん。私もそうです。あ、そうなんですか。私、うん、結構奥鼻音とかが弱いです。気にしない。そう、私も気にしないですし、あと、うん、たまに友達と喋る時にね、巻き舌音もあまりしない。めんどくさいから。あ、確かに疲れるからね。え、すぐすや、初とか今台湾人みたいな、そう、台湾なまり、あ、初、初喜欢みたいな感じで喋って本当にあの私みたいな喋り方をしてる人も多いですから、うん、実際多分日本の皆さんが中国にいて、うん、あるいはね、実際中国語ネイティブの人と喋る時に相手が綺麗な中国語じゃなくて、私みたいなぐちゃぐちゃな中国語で喋ってくる人が多いから、逆にあの日本人が聞き取れないんですよ。だっていつも綺麗な中国語を聞いてそれに慣れてるから、多分英語も一緒だと思います。まあ、最初やっぱり初心者の段階だと、まあ、ゆっくり喋って正しい中国語を聞いた方がいいんだけど、だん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 やっぱりその現実に戻った方がいいかもしれないですね。そうです。最初はゆっくりで、だんだんだんちょっとレベルアップして、まあ、ドラマでもいいし、さっき言ってたジュイダーホイでもいいし、はい、よりそのネイティブの人しか見ない番組を見た方が絶対自分にとっていい訓練だと思うんです。個人的な練習法はあるんですけど、例えばね、日本語を学ぶときに、うん、あえて標準的な日本語じゃなくて関西弁を聞いて、スピードをかける 1.25 倍から 1.5 倍にして、それを聞いてたら、今度はね、日本語能力試験の、うん、懲戒問題を聞くときにめちゃくちゃ簡単に聞こえる。そうなの？めちゃくちゃなんかはっきりって思ったんです、うん、俺日本語試験受けたことない。あ、そうなんです。今日一番意外なことです。だから皆さん中国語を学ぶときも、例えば超綺麗な中国語じゃなくて、まあ、ちょっと癖のある中国語をもうちょっと速いスピードで聞いて、うん、それに慣れたら、今度綺麗な HSK6 級の懲戒問題を聞いたら、うんうん、めっちゃ聞き取れやすい。この YouTube 見るときにいつも2倍速で聞いて、私もそうです。結構あのいい練習法です。あとはアウトプットもね、うん、そうなんですけど、なんか日本人は中国語を学ぶときにアウトプットしない人が多いですよ、なぜか。まあ、機会もないか。いや、機会がないのはただの言い訳です。言い訳ですか。絶対言い訳です。今こんな、ね、SNS とか発達してる時代だから、うんうん、中国人ネイティブと喋ろうと思えばいくらでも手段があるじゃないですか。それはやんちゃんの前じゃないの。一歩踏み出すのがみんな怖がってるんですね、うん、誰かと喋るのがやっぱり怖い、うん、でも一個私が思うのは、外国語を学ぶときに、うん、たくさん喋る練習が絶対必須。なぜかというと、やっぱりその外国語が使う筋肉は自分の母国語と全然違うから、たくさん喋らないと口が回らないですね。そう物理的な問題だからね。そうです、うん、例えば王さんしなければならない、うん、最初からそんなにスムーズに。めっちゃ嫌だった、あれ長いもん。そう長い。しかもね、私四川人だから、四川語の中でな行とら行は違いはないから、全部な行は
全部ラキョウになるから、なければならない、うん、私にとってすごく難しくて、うん、どうしても言えなくて、なるほどなるほど、でも何十回何百回言う、その練習が絶対必要なんです、筋トレ同じだよ。そうそうそう、当時私が使った方法はテレビを見るときに、そのテレビの人が喋る日本語をそのまんまシャドーイングする、そう、なんか意味が分からなくてもオウムみたいにこう、うんうん、シャドーイングするのがすごくいい方法です、うん、自分からその環境を探すのも大事だと思うよ。そうそう、環境は自分で作るから。そうあとはやっぱりネイティブの人とたくさん実際の会話か、うん、チャットの練習も必要だと思います。あ、まあ、多分最初いきなり話すのがどうしても恥ずかしい場合は、チャットね、ウェイチャットとか、うん、まあ、インスタグラムでもいいですし、そういう、まあ、SNS を使って、とにかくネイティブの人と音 声,、まあ、音声でもいいですし文字でもいいですし、で、うん、とにかく喋る、話す、うん、でも多分多くの人は話題が急になくなったらどうする、気まずいっていうのを心配するかもしれないです。それは日本人の特徴じゃない、うん、他人に迷惑をかけないようにする、あ、相手はどう思うのかみたいなことをまず考えてしまうのがあるかもしれない、うん、私の下手くそな中国語で相手に喋ったら、まあ、相手はイライラしないかなっていう心配もあるかもしれないです。そういうのあるかもしれない、全然心配しなくていいです中国人は何も思わないですから、まあ、少なくとも私は全然 OK です。なるほど、何とも思わない中国人みたいなしつこさが必要ですね。あ、確かにね、ホーリエンピー、ホーリエンピー、うん、慣れ慣れしさのしつこさ、そう顔の皮分厚くするそうそうそう、厚かましさねそう、それは必要です。相手は中国人だから、まあ、そこまではね心配しなくてはいいと思います。あ、そう、あとはウェイチャットはね、うん、中国人でもよくあのボイスメッセージを使うんじゃないですか。あ、よく使う、あ、使いますよね、私もよく使います、うん、でも日本人はあんまり LINE のボイスメッセージ使わないけど、なんかそれのすごくいいところは、なんか相手の中国語テキストに変換することができるんじゃないですか。大体変換する、それはねめっちゃ中国語の勉強のためになるんですよ。例えば相手が言った中国語を聞き取れない場合は、それをテキストに変換して、あ、文字を見ればもっと理解ができやすいんじゃないですか、うん、自分が喋る中国語を文字に転換して合ってるかどうかもチェックできるし、うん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 、相手の中国語もその文字に変換したら、あ、自分の理解通りになってるかどうかもチェックできる。でも翻訳する機能もあるんだよ。あ、そうそうそう、翻訳機能もあってすごく使いやすいですね。そうですね、とりあえずウェイチャットダウンロードしましょうウェイチャットの案件じゃないんですけど本当にぜひぜひ活用してくださいね。ちょっともう中国人にとっても欠かせないアプリになっているんです、はい、今は。あとはね、前日本人 の, あの視聴者に、うん、じゃあどうしたら中国人の友達できるっていう質問も何回かいただいたことはあるんですけど、うん、それは今度別の機会で話しましょうか今じゃないから、なんか話し出したらもうキリがないから、あ、いろんな方法あるからね。そうですね、じゃあ今度それについてまた動画撮ります。はい、はい、まあ、さっきね、いろいろ中国語の勉強法について喋ったんですけど、実はね、今回はね、私が2冊目の本を出しました。話が弾む中国語、私と王さんでこの本を読み上げました。この本の特徴はね、今の中国人が実際に生活の中でリアルに喋る中国語にフォーカスして書いた本なので、うんうん、今までのテキストに絶対載っていない言葉をたくさん載ってありますから、例えば台湾天狗そういう言葉もね、はい、あるので、皆さんぜひそれを活用して、中国語の勉強にお役に立てたら嬉しいです。あと大陽さんの綺麗な中国語と私の可愛い中国語同時に聞けますから、ぜひ使ってください。今日の動画はここまでにしたいと思います。皆さんありがとうございます。よかったらいいねも、あと王さんのチャンネルで私たちの動画も、撮ったので、はい、ぜひご覧ください。はい、じゃあバイバイ。バイバイ。